はい、どうも、世界一ストイックな怠け者、テケテケです。はい、とつで本日5月7日日曜日になりますが、あさって火曜日メンテがあるので、その前日の月曜日までのガチャが何個かあったり、今日で終わってしまうガチャなんかもあったりするので、この動画見たら急ぎ目でアクションを起こしてもらいたいやつがあったりするので、忘れ物チェックコーナー一緒に見ていきましょう。さあ、まずはこちら、しょうちゃんのガチですね。はい、こちらいつもの月曜日23時59分までではなくて、今日までで完全に終わってしまうガチャになりますんで、はい、このガチャに関してだけは今日中に投票するか見送るか絆のしょびだめするか判断するようにしてください。はい、でもってしょうめちゃくちゃ重要なキャラクターになるので、一応おさらいしておくと、スキル1で味方6名に対して聖護霊王と影光をつけて、まあ、特に影光で味方全体を薄めに守ることができるっていうのが、まあ、とても大きな対人戦でも戦役やボスなんかでも使える耐久のバフになっており、で一方攻撃面においては攻撃力が高い味方4名に対して蓄力をつけることで、まあ、火力 60% アップができると。で、自分自身には MP×40 倍の硬い影光をつけて2ターン目まで生存しようっていうような作戦で、2ターン目まで生存したらこのキャラクター敵6名に対して罪悪不破をばらまくことで、まあ、味方の攻撃が 1.5 倍のダメージ伸びるようになるというような火力補助も入れてくれるということ で、しかも翔の場合はその6名に対して緑バフ全剥がしと聖護バフ3枚剥がしできるっていう、まあ、聖護バフ剥がしがめちゃくちゃ得意なキャラクターになっているので、まあ、ちょっと無比課金だとこの翔を対人戦なんかでスキル2まで生存させるの難しいですが、重廃課金に近づけば近づくほどスキル2までの生存なんかも考えられて、まあ、そうなると聖護3つ剥がしはかなり強力になってきますね。で、昨日ちょうどダッキと翔を比較した動画出していますが、おそらくあれ以上精密な比較はないんじゃないかっていうぐらい、蓄力キャラクターであるダッキと翔のスキル1スキル2パッシブなんかを徹底比較した動画、そこからどんな場面ではどっちの方が使いやすくてみたいなところまで含めた上で、まあ、投与判断の助けになるような動画出してますので、詳しくは昨日の動画翔を投与するか悩んでる方は必ず見てみてください。で、まあ大体翔を投与して失敗になりづらいので、迷ってたら投与しちゃってもいいと思いますね、翔は。はい、こちらのガチャ本日最終日になりますんで、必ず今日中に判断するようにしましょう。さあ、とこちらからは明日以降の最終日のガチャになりますが、はい、こちら上杉謙信の MR アバターガチャ、月曜日終日で終わりになります。はい、まあ、このキャラクターも戦役超重要な、まあ、最近いろんな戦役強いキャラクター出てきてますが、まあ、最終的に未だにナンバーワンなのは、まあ、この上杉謙信ちゃんというとこですかね。やっぱり戦役は必中キャラクターがまだまだ天下取ってますね。まあ、ただ上杉謙信に関してはバッファーなんかがたくさん揃ってこないとそこまで火力が高いキャラクターではないので、まあ、まずは翔王だとか、まあ、主力キャラクターすでに1体持ってる方は主力で戦役やボス進めてもらって、でその主力の補助として例えば今来てる翔王なんかをまずは優先的に取ってもらって、であと暴走キャラクター祝福キャラクターぐらいまで揃ってきたら上杉謙信の投与もそろそろ視野に入れてくるっていう感じで、まあ、そこまで急いで取るキャラクターではないので、まあ、主力すでに1体持ってるって方は翔を優先しちゃっていいかなと思います。はい、ただ将来的には今のところナンバーワンの戦役キャラクターになりますんで、投与視野に入れて全然問題ないキャラクターになりますね。こちらの動画でも話してますが、上杉謙信に関しては、まあ、基本 UR1000 までで OK ですので、 MR アバまで投与する人は UR アバター1000から MR アバターの上杉謙信に変えるっていうのは、まあ、火力が 1.3 倍伸びるだけと思ってもらえれば大体 OK ですんで、まあ、ちょうど 1.3 倍分ぐらい火力が足りないっていう人に関しては MR アバター上杉謙信も視野に入れていいですが、まあ、基本的には UR アバター1000までの上杉謙信で OK です。まあ、詳しくはこちらの動画最近アップしたので見てみてください。はい、あと美少女楽園ガチャ、こちらも月曜日で終わってしまいますが、こちらの美少女楽園ガチャに関しては今回大きい人が来てるってことで、まあ、もう最優先ですね。この中で言ったらもうダントツで優秀なキャラクター、まあ、特に戦役だったりボスがめちゃくちゃ得意なキャラクターで、先ほどの上杉謙信も戦役で必中で攻撃ができるんで、まあ、経験値を安定的に高いところで回すことができるキャラクターですが、同様に大鬼神もスキル2が必中になるキャラクターになるので戦役めちゃくちゃ活躍できるキャラクターで、特に MR アバターまで持っていくとマジで強いキャラクターになるん で、上杉謙信と違うところはこのキャラクターボスの突破もできるっていうところですね。はい、なんでちゃんと作り込める人は大鬼神使った方が早いですね。はい、ちょっと上杉と大鬼神一緒に来てるの悩んでる人も多いと思いますが、詳しくはこれに関しても、はい、こちらの動画で最近ですね、ちょうど大鬼神どんな風に使うのか、そして上杉謙信と比べてどうなのか、どういう人がどっちがいいのかみたいなね話、先ほどの動画と合わせてしてますので、はい、月曜日終わってしまいますんで、ぜひ悩んでみてください。さあ、そして仮想の集いガチャ、こちらも月曜日で最終日になりますが、仮想の集いガチャの場合、2次キャラクターまでこんな感じで、今回10体狙いに行けますが、まあ、今回のこのラインナップのメンツは、UR から始まる副将ちゃんたちで、UR 投与できてない人は UR の絆のちょびだめなんかもしていくことができるんですが、まあ、今回そこまでメンツ的に UR のレアリティの段階で優秀な奥義に絡んでるキャラクターだとか、まあ、そのまま取ってすぐ使えるスキルを持ってるキャラクターっていうのは、まあ、そんなに多くないので、まあ、流氷が箱をばらまけるだとかですが、まあ、別にそんなに急がなくていいような感じですかね。で、奥義的にもこのキャラクターがめちゃくちゃいいっていうキャラクターいないので、まあ、あえて言えばトウタクだったり北条氏康、流氷、真田幸村ぐらいですかね。まあ、奥義的にもスキル性能的にも UR の絆のちょびだめなんか
はそこまで無理しなくていいキャラクターたちかなというラインナップになりますんで、まあ最悪見逃しちゃっても悔いなしという感じですかね。まあ私はとうたく絆ちょびだめすることにします。さあそしてラッキースターガチャも本日最終日になりますが、はい、こちらに関しては今回なかなか奥義が優秀なキャラクターたちが揃っており、まず第一優先は前田刑事ですね。はい、超優秀な体力奥義に絡んでいるキャラクターで、今バリア環境においてはこの体力の奥義っていうのは欠かせないものになってますんで、はい、第一優先前田刑事で、次が総称か超運ですね。はい、総称に関しては HP がかなり上がる奥義があり、前田刑事の体力奥義もかなり強力な HP が上がる奥義ですが、 HP の上がり幅だけ見たら総称の方がより高い HP アップができるものになってますんで、まあ、バリアまで含めて前田刑事が勝ってますが、はい、この2人めちゃくちゃいいです。であと超運なんかも反射奥義に絡んでいるキャラクターになっており、はい、無課金でも解放できる反射奥義があったり、攻撃力や HP が上がる奥義なんかもあって、まあ、この3人ですね、はい、前田総称超運の順番でおすすめで、その後は、まあ、曹操だとかサジ聴覚なんかが追っかけてきて、でそれ以下はそこまで強くおすすめじゃありませんね。はい、順番的には前田刑事総称超運で、そこから一段落ちてサジ聴覚曹操で、さらに一段落ちてロショクで、さらに一段落ちて各愛公然理チャチャっていう感じですかね。はい、月曜日で終わってしまうので絆のちょびだめしておきましょう。はい、そして鍛造工房もメンテまでになりますが、こちら今回4回分無料枠分引けてると思うので、段階報酬の鍛造石2個完全に無料でゲットできますので、こちら必ずもらっておきましょう。はい、同様に神髄工房に関しても4回分無料枠分引いた後、火曜日メンテ日の朝0時にもう1回無料枠分引くことで5回ガチャを全部無料で引くことができ、神髄成果も今回完全無料でゲットできますので、火曜日ですね、朝0時から10時までの間に必ず1回ログインして無料ガチャ回して神髄成果2個確実にゲットしておくようにしましょう。あとゴールデンウィークイベント終わりますね。いや本当来年の今頃には記憶になさそうですね。まあ私はタリエシンちゃん今回投与したんでめちゃくちゃ強く思い出になりましたが、今回のイベントみんなには忘れられてしまいそうですね、すぐに。まあそんなゴールデンウィークイベントの君との旅、タリエシンちゃんとの銀遊の旅、はい、こちら月曜日までで終わってしまいますんで、はい、必ずこれアイテム交換しておくようにしましょう。まあ正直ですがインクまだ使ってない方ですね、今回 UR1000 のタリエシンちゃん、交換しなくていいかなと思いました。まあ MR アバター投与したい人だけ投与する形で、もう余ったインクなんかは、はい、こちらランゼロファーストシーズンのサバですが、もうまずは遊園地プレゼント、はい、こちらですね交換して、であとは高速戦闘券、まあ、特に美課金の方は高速戦闘券貯めるの大変だと思うのでこちらで、美課金だと結構神髄炭415個めちゃくちゃ余ってたり、覚醒炭なんかも副賞投与ペースがゆっくりなんで、まあだいぶ余らせるんですよね。なんでまあ残りはもうお好きにっていう感じですね。はい、もうコピーの裏紙なんかもガチ余りするんで、まあなんなら高級育成炭が一番嬉しいんじゃないかぐらいありますねこちら。まあただこれ500個使って100個の高級育成炭しかゲットできないんで、これはこれであんまり交換効率が良くないので、はい、私はもうこの分覚醒炭あたりに使おうかなと思ってます。 UR 戦タリエシンちゃんは見送りでもあまり大きな痛手にはならないかなと思いました。はい、もうタリエシンちゃんは私だけのものです。あとショップの無料更新回数、こちらなんかも月曜日終日で終わりになってしまいますんで、まあ、ショップ更新、まあ、最後にこちら銀貨での交換狙ってる方はしっかり使い倒しましょう。はい、で写真イベントも終わりになりますんで、まあ、こちら現像液購入して頑張ってる方はちょうどキリのいいところまでしっかり購入しておくようにしましょう。完全無料でやってる方は1枚はパネル作れるんで、1枚パネル完成させるところまではしっかりデイリーやって現像液ゲットした上で完成させておきましょう。あと星の羅針盤ガチャもガチャ自体はもう終わってますが、このアイテム交換期限が月曜日までで終わりになってしまいますんで、欲しいキャラクターがいた人は必ず忘れずに交換しておくようにしましょう。今回の羅針盤どのキャラクターがおすすめかみたいな話はちょっと前にこのチャンネルで動画アップしてますんで、そちら参考にしてみてください。はい、あと忘れてました、たぬき割引ガチャも終わりになりますんで、まあこのガチャに関しては今衆議符だったりチンポ券なんかに課金効率でほとんど負けてしまっており、まあこの課金ガチャから入手するのにおすすめなのは、まあ9割引きが出た時の恋文、または縁結びのお守り、あの結婚イベントで使うやつですね、だったり、最近見ませんが神髄炭が出るのであれば神髄炭の9割引きが出た時なんかはお得ですんで、はい、まあチンポ券だったり衆議符なんかで課金しててさらに課金の余裕がある人はっていう感じでしょうか。はい、交換しておきましょう。はい、そしていかがだったでしょうか。まあ、取り急ぎ賞を投与するか絆のちょびだめするか見送るかの判断だけ必ず今日中に済ませておきましょう。はい、そしてゴールデンウィークも終わっちゃいますが、まあ、またコラボキャラクター出すみたいな話も運営さんこの前していたんで、まあ、近々そろそろあるんじゃないですかね、ゴールデンウィーク明けとかに。まあ、ちょっと今回寂しめのゴールデンウィークイベントでしたが、まあ、私的には、まあ、昨日の生配信でタリエシンちゃん MR アバのお披露目会があったり、私的にはものすごく思い出に残るものとなりました。生配信で乾杯に来てくださった方本当にありがとうございました。ここから生まれたタリエシンちゃんの応援ぜひよろしくお願いします。そしてまた明日月曜日の夜ですね、更新情報の動画出しますので、そちらも楽しみにしていてください。最後までご視聴いただきありがとうございました。おっす。
です。